東京タワーのすぐ近くに動物病院がある。いつ何時でもペットたちは体調を崩す。はい、千葉アニマルクリニックです。カメラは見た。24時間の救急動物病院に密着。気はないんだ。千葉アニマルクリニック。すごい。なんか手引きしてんの。口もすごいなと。気はないんだ。気はない気がする。濡れてます。濡れたの。濡れてもいるし。頭。口もこうでこうやってんですよ。どうしたら出てきたか。まあいいや。これ行ってですね。よし。ごめん。
きなかった。これだ。これね。さあ、ご視聴ありがとうございました。この動画がいいと思った方はグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。